じゃあまず、1番マキさんお願いします。晩ご飯何を食べましょうか。はい、今日は寒いので、はい、温かい料理にしませんか。2番目。そうですね、ここは2番ですね。今日は寒いので温かい料理にしませんか。そうですね、今日は寒いので温かい料理にしませんか。スペイン語で何ですか。¿Qué vamos a comer en la cena? Hoy hace frío. Bueno, ¿qué tal si comemos algo calientito? Porque hoy hace frío. その通りですね。Porque hoy hace frío. No de, 寒いので。これは porque ですね。No de, pero hay otros, igual que como no de, pero hay otras formas de decir no de. No sé si recuerdan ustedes. Ga. Ga es porque. Son otros, ¿eh? Kara. Kara, no de son iguales, pero este kara es más informal y no de es formal. Son otros, ¿eh? Ya, seguí, Kimashou. Ya, Niban, Ana, son iguales más.この2番が何がどこにいるのかわからない。このテキストは文法のわかりやすい説明がありますから、このデスがちょっとおかしい。だから、いくら入れても全然ダメでした。じゃあ、誰かお願い。じゃあ、オリビアさん。ここ2人です。はい、どうぞ。このテキストは、文法の説明がありますから、分かりやすいです。その通りですね。説明がありますから。目がありますから分かりやすいです。まあまあそうなんですけどね。これ、オリビアさん、これ何ですか？このテキストは文法の説明がありますから分かりやすいです。うん。クルトゥラ、文法、そうですね、グラマティカですね。ちなみにオリビアさん、クルトゥラは何ですか。クルトゥラは文化ですね。文化まあ似てますね。そうですね。まあそこ難しいところなんですけど覚えていきましょう。一つ一つですね。じゃあはい。そうですね。一文字違うとそうですね。だから漢字をわからなければ。そうですね。漢字を見ると。その話の内容で驚いた。そうですね。でも、読めば、まあ、わかりますね。はい。漢字のり、漢字がわからなければ。だから、ひらがなばっかり書くとわからない。そうですね。漢字はいいヒントになりますからね。じゃあ、3番いきますか。お願いします。あけみさん。先週、撮った京都の写真、京都で写真を、違いますね、これ京都で、京都のじゃないですね、京都でですね。じゃあオリビアさん、もう一回助けてください。先週、はい、京都で、そうですね、写真の、京都で撮った写真の
¿No? ¿O? ¿Sashi no o? ¿Sabes, eh? Este... お送りします。お送りしますから、アドレスを教えてください。これスペイン語のオリビアさん何ですか？Te las voy a mandar, por favor, mándame la dirección. O sí, mándame o... Sí, o, déjame, dime. Enséñame la dirección. そうですね。エンシナメル、ディレクション。でもこれからなんで、como tradujo la pregunta anterior de 2番、tiene que decir desde atrás. Entonces, enséñame la dirección porque、sí. voy a mandar foto. その通りですね。いいですね。はい、じゃあ4番いきます。オリビアさん、お願いします。はい。運転しにくいです。いいですね。これスペイン語で何ですか？そうですね。これやりましたね。しにくい。しにくいは difícil ね。で、オリビアさん、反対、es fácil は何でしたっけ？Okay. Acuérdate que se tiene que primero cambiar la más forma y luego quita más y agregar algo. そうですね。そのとおりですね。しやすいです。しやすい。運転しやすいです。簡単ダメです。簡単はできません。運転が簡単です。まあ、優しいもおかしい。優しいはもう難しい、簡単ですね。しやすいは es fácil de facilitar とか、何かをするのに簡単。はい、そうですね。運転しやすいです。よく使いますよ。運転が簡単ですとも言えます。運転が簡単でも言えます。はい、しやすい、しにくいですね。うん。じゃあ次いきます。5番お願いします。マーキさん。渋谷駅へ。はい。はい。渋谷駅へ行きたいんですが、どの電車に乗ったらいいでしょうか？そうですね。電車に乗ったらいいでしょうかですね。じゃあ、渋谷駅行きたいんですが、どの電車に乗ったらいいんでしょうか？スペイン語で何ですか？お願いします、マキさん。Sí. はい。Este, ¿a qué tren me podré subir?Si quiero ir a Shibuya, a la estación de Shibuya. Pero desga, no sé, no sé cómo traducir desga. Desga, これも勉強しましたね。No es, no es significado como pero, sino como que desga es como que como una forma de expresión japonesa de que si, si quieres, quiero, si quiero ir a tal, como algo.O sea, ya entiendes. Sí. Ya me entiendes. Sí, como no, algo no, así. No, no, no quieres
nada de sí. Vero ni no, nada. No. Es que ahí no. Me confundí poquito. Uh-huh. Pero si quiero ir a la estación de Shibuya, ¿a qué tren me tengo que subir? No. Y Tandesca es como, ay, quisiera ir a la estación de Shibuya. Solo 10. ¿Qué densha mejor? ¿No? そうですね。オリビアさんがよく使ったのを聞くような気がします。オリビアが、オリビアさんが日本語を使うときにこのデースがよく使われてますよ。はい。デースが、はい。Exactamente. Es como un paso atrás. Yo no lo uso. そうですね。例えば渋谷駅行きたいんです。どの電車に乗ったら、いいんでしょうかっていうと、como que fuerte, como que fuerte, sí, yo estoy diciendo que pues dónde, o sea, cómo voy para allá, pero sí, desga, entonces como que quisiera, sí, perdón por molestias y como que si sí, quisiera saber o no sé si me pudiera apoyar o algo así, ok, suena, ¿y desga? Hi, ¿dónde está? ¿Muy difícil desga, Kemi-san? ¿Por qué te desne? La dos. もう入れても入れても聞いたら分かりますね。聞いたら分かるんですね。まあこれ苦手ですけど、頑張りましょう。出てくるんで。そうですね。それを勉強してるので、皆さん。それを間違えないように。じゃあ、2番いきますね。これ文章ですね。じゃあ、アナさん読んでください。今度母と旅行に行く、はい、それで、はい、今日の旅館の予約をした、はい、旅館の名前は山下旅館です。です。1。1、はい、どうですか ?OK です。Es una oración nada más。旅館の名前は No, pero es que está cambiando la... Sí, pero...Toda la oración es Iku. Yo ya está. Son amaiwa korena da. ¿No? Yo creo que está bien. Son autores. Corre, zenbu informar des. Tatueba, kondo haha to ryokon ni iku. Atta. Son autores. Son autores. Des wa forma formal. Atte mas. Pero. Pero. Son autores. Son autores. Sore de. Yo.旅館の予約をしたと言ってしました。その通りですね。で、旅館の名前は山下旅館ですから2番です。その通りですね。2番になります、うん、2番になります。Así aparece el examen, ¿eh? Tiene que ver de que sí, oración, todo es informal, formal, checarlo bien, si no se equivoca. Entonces, Oriol, よくできましたね。素晴らしいです。じゃあこれ2番ですね。はい、素晴らしい。じゃあ、次読んでいきましょう。あけみさん。母と一緒に旅館に。そうですね。旅館に泊まるのは初めてだ。母と一緒になので部屋は和室でした。和室でした。でした。いい。何しました?にしました。にした。大丈夫ですか。皆さん2ですか。あ、2じゃない。にしました。3ですか。3です。そうですね。3にしました。3ですね。これは自分が決定するときですね。にします。やりましたね。La semana pasada。先週やりましたね。Entonces la respuesta es 3です。はい。じゃあ次、オリビアさんお願いします。うん、いいですね。和室の方が広いらしいからちょうどよかった。1番ですね。あ、ごめん、1番ですね。はい。じゃあ次読んでってください。お願いします。わかりにくい1番。うん。場所だったら困ると思ったが、旅館の人が駅まで車で迎えに来ると言ってくれた、うん、母も一緒だったらその方が安全だ。安全？安
心だ。うん、いいですね。安心なんですか、マキさん。安心して、ます。このトランキリダですね。安心です。よく使いますね。安心セグロ。はい。安心セグロ。はい。安心してください。そうですね。よく言いますね。¿Cuál es lo contrario de preocuparse? Es el ansin. Shinpai, ¿no? Shinpai es preocuparse. Ajá, pero lo contra, en español lo contrario de preocuparse es estar tranquilo. Entonces, ansin es tranquilo. Por eso しないでくださいですね。心配しないでください。この料理は私が作ってませんから安心して食べてください。ああ、どうしてなすぶりだったら tranquilo。そうですね。いい例えっていうのはあってますね。はい、いいですね。はい、じゃあ今ここで質問ありますか？大丈夫ですか？大丈夫です。あの、オリビアさんが言ってましたけど、文しっかり読んでください。読むのは、ちゃんとフォーマルなのかインフォーマルなのか、もう皆さん敬語勉強してます。だから今度は敬語も出てきます。だからしっかり読まないと、あ、ですってやっちゃうと間違えます。テストはそうやって出てきます。はい、日本人大好きです、そういうの。はい、だから気をつけてくださいね。で、簡単、あ、合ってる合ってるって全部間違ってます。だからすると、お、なんでって言ってみたら、あーってなっちゃうんで、それはならないように。はい、じゃあ問題3いきますね。じゃあこれまず答え何でしたか？4番、大木先生にメールをする。いいですね。そうですね。これ何の話でしたっけ？誰か教えてくれますか？何の話でしたか覚えてます？大木先生に、はい、会いたいから誰かに、うんうん、ここか土足マスにいらしてるかどうか、はいはい、聞いてるんですよ。そしたら、はいはいはい、今日はお休みです。はい、そしたら来社会いに行きますから、はいはい、言ったら、はい、もう今週いっぱいお休みで大阪へ行って、うん、市長かどっか行ってるんですよ、はいはい、そうですね。電話したら大丈夫ですか、電話よりも面の方がいいと思ってると返事されたんです。いいですね。オリビアさん、なんでこの大木先生を探してますか？なぜ大木先生を探してますか？覚えてないですか？マキさん覚えてますか？なぜ大木先生に、大木先生と連絡をしたいんですか？もう一度聞いてみましょうか。よく聞いててください。なぜか、これすごく大事です。アナさんの話は全て合ってます。でも一つだけ抜けてるのは、なぜ大木先生を探してるんですかってことですね。ちょっと聞いてみましょうか。なぜですかね。何番でしょうか。44。まとめの問題。問題3、1、まず質問を聞いてください。それから話を聞いて、問題用紙の1から4の中から一番いいものを1つ選んでください。男の人と女の人が話しています。男の人は今から何をしますか？大木先生は今日お休みでしょうか？ああ、今日はいらっしゃいませんよ。そうですか。じゃあ、明日また来ます。先生は今週大阪へ出張なんですよ。そうですか。困ったなあ。論文のことで電話してもいいと思いますか？そうですね。電話よりメールの方がいいと思いますよ。じゃあ、そうします。男の人は今から何をしますか？はい。ロンドンの話を聞いたら、ロンドンって聞こえた？何ですか？論文です。
論文わからんの言葉をわからない。論文なんですか？論文って聞いた。論文。え？テーシス。テーシス。テーシス。論文。もう一度聞きます。論文です。論文です。テーシス。テーシス。論文です。そうです。論文。論文。まあ。違いますね。そう、ロンドン。ロンドン。じゃあ、もう一回よく聞いてください。多分論文出てきます。いいですか？はい、じゃあ最後です。聞いてください。まとめの問題。問題3。1。まず質問を聞いてください。それから話を聞いて、問題用紙の1から4の中から一番いいものを一つ選んでください。男の人と女の人が話しています。男の人は今から何をしますか？大木先生は今日お休みでしょうか？ああ、今日はいらっしゃいませんよ。そうですか。じゃあ、明日また来ます。先生は今週大阪へ出張なんですよ。そうですか。困ったなあ。論文のことで電話してもいいと思いますか？そうですね。電話よりメールの方がいいと思いますよ。じゃあ、そうします。ですね。論文のことで。そうですね。論文のことで連絡したいんですけど、ですね。そしたら、メール、電話よりもメールの方がいいですよっていう話ですね。論文、テシスですね。よく出てきますよ。もしかしたらテストでも、はい、出てくるかもしれないです。論文。ですね。出張は？あ、出張いいですね。出張じゃないですよ。出張。出張なんですか、アナさん。そう、ビアフェでネゴシオですね。あ、そう、先生ですね。先生なんで仕事ですね。なんで出張であってます。例えばオリバーさん。はい。そうですね、オリビアさんよくレオンに行きますよね。じゃあレオンに行くのはオリビアさん出張ですよね。遊びじゃないですね、出張です。だからすいません、今日はレオンに出張です。だからクラスに来れません。残念にしてる日本人たちはオムは出張ですね。そうですね、その通りですね。日本から出張してきてますね。よく聞く、よく聞きますね。それは出張はビアケネネゴシオですね。シーユーツチキータ、そうですね、出張、シーユーチキータ、ロイゴツチキータ、チーヨーチキータ、出張ですね、はい、よく使います。はい、うん、あと、もしかしたらよく4人とも日本人と話したら聞くかもしれないんですけど、起任するという言葉があります。起任する。もしかしたら、マキさんは聞いたことあるかもしれないです。何ですか、起任する。日本人が使います。あ、私、来月起任します。嬉しそうな顔してます、大体。起任します。その通りです。日本に帰って日本で仕事をするということです。例えば。聞こえたけど、そうですね、帰国は日本に帰ることです、うん、でももう一回こっち帰ってくるかもしれないです。でも帰任は帰ってきません。もう帰ってこない。もう日本でもう帰任ですって言ったら嬉しそうな顔します。こうやって帰任ですって、まあ、はい、嬉しくない人もいる。まあ、いますね。帰任で仕事ya no regresan. A Sobini, si regresan. その通りです。その通り、仕事のことです。仕事やのはな。はい。だから今なんか、オリビアさんなんかよく日本の会社行ったら、今、社長が変わってるところが多い、変わるところが多いので、例えばオリビアさんに、実は来月から起任しますって。まあ、例えばですね。まあ、言われたら、あ、お疲れ様でしたと。お疲れ様。Sí, llamada se va en como en diciembre. Ah, そうなんですね。うちの娘、
のところは行ったんですよ。他の日本人の友達と。はい。そしたら、エスパニョルでね、こんなことが多いし。うん。No, es que tengo que regresar. Pero voy a decirle a mi papá que solicite a su empresa que venga otra vez a trabajar aquí. Pero perfecto español.Palabras de adulto. Ah, palabras de adulto. Muy amigo. Codomo ha tocado cotoba de nacte. Cotona ha tocado yo una. No, perfecto español de. Sí, sobre Coba. No manches. Sotaro. Es muy amigo de Tiago. Tiago está muy triste. Ya se fue. Ya se fue Sotaro. Pero sí, muy bien.いや、はい、じゃあ続けますか。1,2,3,4 いきますね。じゃあこれ一番最初の答え、マキさん何番でした？2番。2番ですか？皆さん2番ですか？はい、2番。オリビアさん何番ですか？はい、2番。いいですね。これ簡単でしたね。じゃあ次、何番ですか？アナさん。2番。2番ですか？オリビアさん2番。はい。じゃあ最後、最後じゃない、ごめんなさい、3番、何ですか？1番。はい、いいですね。じゃあ最後、1番。オリビアさん、何ですか？1番ですね。100点になります。100点ですね。どうやったらいい？もういい？もういい？もういい？いいですね。はい。Muy bien, pues vamos bien. Estamos bien ahorita porque ya terminamos hoy capítulo 8. Entonces, como planeábamos, bien. Y entonces, como quedamos tiempo, entonces vamos a hacer como una práctica de, pues hablar japonés. Y para aprovechar el tiempo. Sí, entonces siguiente, bueno, mañana empezamos capítulo 9. Pero antes de que empecemos capítulo 9, pues vamos a tener un como relax, ¿no? O sea, no es como tantos, aprenderlo, ¿ok? Entonces, dinámica es así. 質問は、2つにグループを分けます。じゃあ、グループはどうしましょうか？じゃあ、まあ、席が。わかりました。じゃあ、ここ。西と岩。わかりました。じゃあ、西と岩で。わかりました。で、ルールは、メキシコに、住みたい、こっち、住みたい理由を説明してください、日本語で、いいですか？メキシコに住みたくない、いいですか？で、メキシコに住みたくない理由を説明してください。で、どうしようかな、3分あげます、2人で話して、何を言うか決めてください。で、僕は今はどっちか迷ってます。メキシコに住むか、日本に帰るか。なんで僕がど日本メキシコに例えば、住みたいってなったら勝ち。メキシコから帰りたいってなったら勝ち。もう一回言いますね。二つに。その通りです。日本に帰って、でもだからメキシコはダメだと。翔太さん帰ってくださいって言って話を。そしたらこっちが言います。違う、それは違いますと。メキシコはこれがあるからいいですと。話をします。いいですか？だから最初はまずは、じゃあ、それぞれ考えましょう、一人一人。いいですか？で、一人ずつ言ってもらいます。いいですか？で、その後、メモをしておいて、誰かが言ったの、それに対してそれは違うって言ってください。いいですか？3分準備の時間あげます。いいですか？だから自分たちで書いてください。で、スペイン語を話したらそれだけ僕はその人のそれはマイナスとして、参考にしません。あ、この人はその話、すごくいいこと話してても、ペローとか、ステーとか言ってたら、僕は採点、減点します。で、最終的にどっちの方が良かったかっていう話にします。いいですか？じゃあ3分いきますね。スタート。
さんいいですか。はい、終わります。始める前にもう一度ルールを確認します。マキさんからじゃあ言ってもらいますね。でマキさんが、メキシコに住んだ方がいいと説得してください。で、アナさんも一緒ですね。でそしたら今度はこっちから、いやメキシコじゃなくてやっぱ日本だと、はい、もうメキシコは、いないで帰ってくれというふうに言う。でその後に言ったのをしっかりメモを取っておいてください、お互いに。で、もう一回こっちから、今度はそしたらマキさんが、2人の言ったことですね、オリビアさんとそれから、アケミさんの言ったことに対してそれは違いますっていう話をしてください。でアナさんも一緒、ここの2人の話を聞いてメモして、いやアナさん、あオリビアさんはこうやって言ってましたけど違いますと、私はこう思います、で僕を説得してください。でその後逆です、こっちの言ったのメモしといて、それは違います、アナさんは言ってましたけど嘘です、これは違う、嘘ついてます、だからこうです。でオリビアさんも一緒、オリアさんもここの2人のメモして、で、僕を説得してください。でやっちゃダメなのはスペイン語は一切ダメです、いいですか。でそれから人が喋ってる時、人が喋ってる時にあ違いますとか、あ嘘嘘です、それもダメ、聞く、終わるまで聞く、はい、聞くだけ、聞ずっとメモしとる、いやそれは違う、それは違うって。でそれをちゃんと違うって言えないと僕は、あじゃあアナさんが合ってるんだなって僕は思って、じゃあメキシコに残ります。でオリビアさんが、あいやそれは違いますってちゃんと説明してたら、あ僕は日本へ帰りますってなります、いいですか。スペイン語を使ったらもうその時点でもう負けですいいですね、チームは。なんで頑張ってください。じゃあお願いします。最初はマキさんから、はい。メキシコは、とっても住みやすいところです。メキシコは、一年中いい天気です、で、メキシコでもいろんなところへ行くことができます。例えば山登りしたり海で泳いでもできますから、いいところです。それで、メキシコの文化は安いので、翔太さんも、まあ、家族とよく過ごしたりできる、旅行したり、遊んだりできますから、どうぞよろしく、メキシコに住んでください。いいですか、じゃあお願いします。メキシコという国が物価がじゃ日本よりも安いです。気候は1年は楽な気候です。あんまり暑くもないし寒くもないです。メキシコ人はとても朗らかな人間ですから、とても友達しやすいです。一年中果物が好きだったら一年中果物があります。肉が好きだったらメキシコの方が日本よりもはるかに安いです。休みが多い国ですから、あちこち行かれることができます。海が好きだったら一年中行くこと行ける気候です。どうぞメキシコに残ってください。分かりました、ありがとうございます。じゃあどうぞ。やっぱりメキシコは広い国ですが、行くところが、いい景色のいいところが行くことができる。だけど、道はとても悪いです。人々が汚いです。あまり人々はあまり約束守らないです。
安全なところじゃないです。やっぱり食べ物が安いけど、日本でとても高いのですけど、とても美味しい料理を食べることにできます。どうぞ日本に帰ってください。わかりました。ありがとうございます。じゃあオリビアさんお願いします。日本に帰った方がいいと思います。メキシコ、メキシコはとても危ない。仕事も辛苦になります。なんか、ショタフさんは今子供がいるから、メキシコの学校より日本の方がいいと思います。日本ではいろんな遊ぶところが多いし、電車で行くのはとてもいくやすい。日本の果物も日本の肉もとても美味しいです。シャタさんは金持ちですから、いつでも休みの日できます。どうぞ日本に帰ってください。わかりました。ありがとうございます。いいですね。じゃあ今度は聞きましたね、今相手、はい。はい。そしたらそれは違うと。今例えばいろいろ言ってましたけど、それを違うって一人一人言いますね。まずはマキさんで、次アナさんで、今度は二人聞きましたね。いっぱい言ってましたね。そしたらそれ違うと言ってください。僕は今善意の信じてます。あ、そうなんですねと。でも何かそれは違いますよ、間違ってますと。だからメキシコの方がいいですよって言ってください。いいですか。じゃあまずマキさんお願いします。メキシコのは安全なところじゃないと言いましたけど、ところによって安全なところに住めば大丈夫です。それで、道のことは悪い道だけど、飛行機でも旅行ができますから飛行機でも行くことができます。旅行でメキシコの中、ね、あとはでも近いところへ行きたい。お金がなかったら飛行機へ乗ることができないよ。だけど翔太さんは金持ちですから。お金持ちです。日本から来る日本人がみんな金持ちですから、お金持ちの人はメキシコに住んだらとても危ない。まあところによって安全で歩けば大丈夫です。歩けない、ボディガードが必要です。休んでる。メキシコやら休んで。ボディガードは来ない。あと、果物も日本では美味しい、とても美味しい果物があるけど、一年中はないんです。メキシコでは一年中はいろんな果物が食べることができます。でもね、グリーンハウスがありますから一年中日本で美味しい果物があります。メキシコそんなことない。
でも、オレンジジュース、本当の生のオレンジ飲みたければ日本は飲めないんです。どうしてかって、オレンジが一ついくらかって言ったら、本当上手は必要でしょ。いくら金を持てても、いやもったいないなーなんて思うんですよ。ここのメヒコだったら毎日オレンジジュース、生のオレンジジュース飲むことができます。翔太さんが金持ちだから生のオレンジジュース、子供の学校のことが日本の子がいいっておっしゃっていましたけれども、本当はそうよ。いろいろメヒコの学校よりもきつく教えてくれますけど、子ども実際は本当に幸せかどうか分かりませんよ。日本のは、まあ、学校へ お昼夕方まで学校へ行って、うちへ帰ってからまた塾でしょ。でもここは子供が学校行って夕方にお稽古があるけど、その勉強のことでなくて、自分の好きなスポーツとか他のことが勉強はできます。あと友達はとっても知りやすい、友達が知りやすくて、自分の家を呼んでくれたり、自分の家にも来てもらったり、本当のいい友達になれます。もちろんそれは地方のことの話ですよ。メヒコシティだったら違うん、やっぱりみんなどこに住んでるし、どの人かどうか分からないけど、地方には大体みんなどういう人かどうか分かります。だから子どものためだったら、まあ、そんなに何て言うか違う、博士になるようなことを考えなければ、子ども時代はメヒコで過ごした方がいい。どうですか、オリビアさん。メキシコに住んだら、悲しすぎる人に なるほど。どうですか。それだけですか。でも、はい、メキシコに住んだらサラリーがとても安いですよ。うん、だけど日本に結構出張でしょ。大丈夫です、うん、日本のお金、うん、お金もらったり。もきさんどうですか。それが日本から来ればお金だけど、メキシコでお金もらうととても安いことですよ、うん、自分の人が買いまった、うんうんうん、どうですか、もきさん、どう思います。給料のことですか、はい、給料安いって。給料は安い、安いんですか。安いです。けど文化も安いです、うん。メキシコの文化も安いです。うん。森尾さんどうですか。給料安い。メキシコの。はい。でも安くて町の、はい、ポブリックサービスは、はい、とても悪い。うん。なるほど。はい、どうですか。じゃあもうないですか、他に言いたいことは。大丈夫ですか。もう言いました、全部。オリアさんも全部言いました。うん、どうぞ。日本では、はい、どこでも、はい、何でも綺麗、はいはい、金、はいはい、綺麗、はいはいはい、わかりました。メキシコは時々汚い。なるほど、わかりました。どうですか、ありますか、最後に。はい、日本では、メキシコは一年中行き交があります、はい、けれどもそのせいであまり変わらない景色がです、うん、
日本だったら雪が降る、もみじがある、桜がある、海がきれいです。とても変わった景色が見られます。わかりました。ありがとうございます。どうですか？その代わり、嫌なこともあるんですよ。夏は夏の洋服を出さなくちゃいけない。冬になったら、この夏の服をちゃんと畳んで、ちゃんとどっかにしまい込まなくちゃいけない。また、面倒くさいの、面倒くさい人。私みたいに面倒くさいの。メイクあった1年間は同じ服、同じものをかけてますから、出したいで、出したいでしなくても。なるほど。マキさんどうですか？ありますか？最後に。最後には、はい、メキシコは最初の文章をまた、はい、言います、はい、住みやすいです、はい、住みやすいところ。なぜか、人はねもうちょっと柔らかい頭があって、日本人はもっと、まあ、もっと厳しい。だから子供たちはストレス溜まったりするとちょっと、うん、あのもうちょっと自由、メキシコではもうちょっと自由な住み方ができますから、うん、子供によ、ママたちによっても。わかりました。わかりました。決めてください。ありがとうございます。レスルタド、¿sí? 結果はこっちの勝ちです。Porque ellos siempre tomando lo que ustedes dijeron. O sea que no es que cuidámonos, por ejemplo. Siempre lo que dicen ustedes, luego algo contra opinión, diciendo que no, no creo esto.Entonces, el punto es que aquí tienes que escuchar lo que dicen los otros. No es diciendo solamente Japón es bueno o México es bueno, sino, no, Olivia San dijo esto, por ejemplo, la educación, Gakko, Kyoiku, Koko no hou, Koko yori mo, Nihon no hou ga ii desu. Demo, ya, sore wa chigaimasu. Itte mashita ne, tenki mo sou deshita ne. Ichinen juu no kudamono mo sou deshita ne. Kudamono, sou desu. Demo, desu ne. Dakara, sou suruto, kiite ruto, ah,ちゃんと分かってる。でも、hay otras como buenos, ¿no? Entonces, cuando hagamos este como dinámicas, entonces sí es importante es escucharlo y apuntando lo que dice y luego pensar en contra. Porque ustedes básicamente, sí, es muy convencido, la verdad, pero diciendo solamente lo que bueno de Japón. Entonces, como que sí, pero ellos siempre respetando de que sí, es cierto, pero no.Entonces a veces como que Olivia-san dijo que sí está esto, pero no. Entonces como que entendiendo ellos, ellas, que pues lo que dijeron ustedes. Sí, entonces es importante escuchar, luego contra. Y eso siempre les sirve a ustedes cuando hablan con los japoneses. Porque si no entendiendo, entonces, sí, bueno, seguramente es como que, ¿con quién están hablando? Se siente como que no, ¿de qué están hablando? O sea, como que no están entendiendo a mí. Y como que están caminando a otro lado.Y no, no estamos. Entonces luego, daijoudes. Sí, no sé. Y acabó. Pero sí, respetando. No, sí, sí, es correcto. Asoudes, me sonó tu deseo. Demo, entonces como que, sí, sí, me están entendiendo. Luego, ok, sí, tiene razón. Entonces como que más, pues, se dura conversación. ¿Sí? Más, como discusión. Discusión y eso, ¿no? Exactamente. Entonces ese es punto. Y nada más, voy a hacer retroalimentación. Feedback, ¿sí? マキさん、文化って言ってますけど、物価です。物価。物価。文化は、オリビアさん、さっき聞きましたけど、クルトゥーラです。だから、文化って言う。物価。物価es vida。Sí, así es. Vida. Estilo de vida. Ajá. Y bunka es cultura. OK? Y それから、アナさんはほとんどなかったんですけども、ほがらかな人って言ってたんですけども、ほがらかな人わかります？はい、うやねぐり。そうですね。Es una palabra muy buena, ほがらかな人。いいですね。ほがらか。そうですね。うん、いいですね。使いますよ。使いますよ。ほがらかな人、使いますよ。はい、なんで？そうですね。使いますね。
muy alegre, muy bien, como los はい。で、あと、あけみさんが、人が汚いって言ってたんですけど、これは多分汚いではないですね。人が汚いって言った後に、多分嘘をついたりとか、なんかそういうことですか？何ですか、人が汚い？両方。嘘つくと、あまり清潔。ああ、じゃあ汚い。ああ、なるほど。両方、両方。なるほど。人が汚い。まあ、あと人を、人の、まあ、例えば質、人の質が悪いとかも言えますね。質、質っていうのは仮だですね。まあ、ちょっと、質は仮だです。例えば、人が汚いはもう汚い。もう汚いです。例えば、ボロボロだったりとか、もう泥が汚い。で、中身、もう人の、人が悪いときは、人の質。質、質は、え？質が汚い？そうですね。人の質が汚い。コンポルタメント、そうですね。質はコンポルタメント。コンポルタメントは行儀が悪いとかいうのになります。行儀。インチキしたり、泥棒したり、うん、質の言葉だけは、うん、質の質が悪い。それ言えますね。質の言葉は何？質は仮だ。仮だ。つけられるもの。はい、そうですね。あと、オリビアさんなんですけど、パブリックサービスって何ですかね。パブリックサービス何ですか、日本語で。パブリックサービスって言いました。分かりますよ、でも日本語であります。水道と電気と、そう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 、それ、そうそうそう、それ何て言いますか、日本語。パブリックサービスじゃないです。それは日本語で公共サービスと言います。公共サービス。公共サービス。公じゃないですよ。公。公う、き、よち聞いた、う、公共。公共は公。公。違います、違います、違います。公の、あの、プブリ、プブリ、パブ、プブリ。公共。その通りですね。公共。使いますよ。公共サービス。はい。だからそれ日本人来たら教えてあげてください。公共サービスが悪いですと。水止まります。時々。お湯、時々出ません。それを全部公共サービスって言います、ね。で、地面悪い。それを全部公共サービスです。はい。はい。それからオリビアさん、さっき勉強した、行きやすいですが、あ、ごめんなさい。オリビアさん、行くやすいって言ってたんですけど。行きやすい。そうですよね。行く、行くは、行きます。で、聞いたます。で、安いですね。行きやすい。Entonces, es fácil de ir. ですね。あと、まあ、それぐらい。あ、あと、ところによってって、マキさん言ってたんですけど、ところによってって言いますか？場所によって。その通りです。場所によってです。ところによっても言いますけど、でも、ちょっと変ですね。場所の方がいいです。場所によって寒いですとか、場所によって変わりますとか、場所の方がいいですね。はい、ぐらいですね。まあ、アナさんは特に良かったですね。すごく良かったです。特に間違いもなく、あの、聞きやすかったです。喋ること好きだから、はい、なんで、でも、はい、なんで大事なのは、あの、例えばアナさんが喋った時にメモする。もうこれ言った、これ言ったってメモして、それに対してオリビアさんがそれ違いますよって言ってあげる。それが大事です。いいですか。今度はまた別のチームにしますからね。はい、それで、今度はね、アンナさん一人で、三人。あ、それでもいいですよ。それでもいいですよ。まあ、そういう形でやっていきます。いいですか。はい。他に何か質問ありますか。ないですか。はい。じゃあ、今日はこれで終わります。ありがとうございました。